リニンハローパラレールリニンパラレルのニントです。今ねちょっとお酒をねちょっと飲みながらいつも見てる YouTuber さんの動画をねチラッとかチャンネルバニーさんなんですけど見てたんですけど、たまたまね動画回す気なかったんですよ。たまたま見たらこっちをすっごい見てる子がいて、あちょっとおつまみあります、はい、なんかすごいこっち見てる子がいて動画を撮り始めました。あ、で、一応、最近ちょっとルーティンとしてやってることとして、皆様にお願いです。よろしければこちらのチャンネルのチャンネル登録、そしてツイッターのフォロー、あとは、インスタグラム、TikTok などのフォローとね、高評価、よかったらお願いいたします。はい、最近動画の冒頭でね、言うようにしておりました。で、めっちゃ見てんの、こっちを。逆さまになりながら。何が気になるんでしょう。でもね、多分近づくといなくなっちゃうと思うのね。ちょっとずつ近づきましょうか。なんてことない動画なんですけどね。これ。あれ近づいてもずっといるね。あ、気づいた。やっぱずっと見てる。どうしたの？何？何ですか？だから近寄られると嫌なんだね。嫌ってことでもないわ。どうしたの？うちの袋もモンガの、パッチちゃんでございます。基本的に私はパッちゃんと呼んでおりますけれども。どうしたの？そんなにずっとペタッとへばりついて、しかも特に動くことなく。ちょっとあなた大きくなったわね。なんかお腹の周りがモコモコとしておりますね。どうしたの？何かあったんだい？ずっと逆さでございますね。あ、下の木のおもちゃが倒れてる。あれは遊んでて多分倒したんだろうな。普通に。どうしたの？どうしたの？何がしたいの？ただ近寄ったら動き始めたね。ん？急に活発になった。なぜ？まあたまにちょっと事故ってします。全然触れるんだけどね、開けて問題なくね。まあ、この動画だけを見た人だとね、懐いてないのかなって思われるかもしれないですけれども、過去の動画見ていただくと分かりますが、全然懐いておりますよ。ただたまにこうチコチコチコっていうくらいのこう、まあ、癖になってるんでしょうね、チコチコチコっていうのが。どうしたの？みんなに見てもらえなさい、その可愛い顔。どうした？何が起きた？どうしたの？さすがにそろそろ恥ずかしくなったみたい。後ろにいちゃいました。そして横でうちのハロ君。何？ワンワン言い始めた。急にハロ君。どうも。こんばんは。ハロ君はね、ギョロメちゃんというね、お嫁さんと一緒に過ごされています。お胸の部分もハゲてきてるね。男の勲章ですね。男の子はね、臭腺の発達により頭の部分のね、お胸のところがハゲていきますので、まあ、お胸がハゲる理由としては女の子の方からゴシゴシされることによりハゲていきますね。求愛のお返しみたいなとこですね。
で頭の方はこっちがね、男の子が求愛をすることによって頭の部分がはげていきますね。なので求愛が成功してお胸もねゴシゴシされたということでございましょう。でこっちではうららちゃんがいますね。うららじゃない、びっくりした、春だった。たくんですね。中にいるのが、足出てますけど、足出てますけど、あ、グルーミングしてたのね。はい、現状ギョロメちゃん以外は皆さん出てきてますね。ギョロメちゃんはあのポーチの中で、ポーチがちょっと動いてるでしょ。ギョロメちゃんは今ねお腹に子供がいるので、子育ての最中でしょう。まだ脱毛まではね全然先ですけれど、うん、どうしたのばっちゃん、ハロくん、そしてハルくん、そしてうららちゃん。ちゃんと言ってますが、うららちゃんは男の子です。私が最初ね女の子とずっと勘違いしていた子なんですけれども、ちゃんでした。あのうららとはるはねちょっと捨てられてた子で、うちで引き取った子なんですよね。でその時にちらっとしか性別を私が確認をしなかったゆえに、男の子だったっていう、女の子と勘違いずっとしてて、あらギョロちゃん出てきた、ギョロミちゃん、ちゃんが出てまいりましたね。ギョロミちゃん、ハロ君はいいのよ。ギョロミちゃん映そうとしてる。ギョロミちゃん、かわいいね。見てる、めっちゃ見てる。はるくん特に何もないよ。はちゃんも特に何もないよ。君たち特に何もないんだから。てか本当にお酒飲みながらね、おつまみ食べてね、ちらっと見たらこっち側を見てる子がいたのでね、気になって動画を回しただけの動画でございます。いやー可愛いね。本当何気のない動画でございますけれども。いやー可愛かったな。どうした？どうした？小競り合いか？あれはハロとギョロちゃんかな？今のは。あんま喧嘩すんじゃないよ。はい、っていうだけの動画でございます。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価、そして各種 SNS ですね、Twitter、Instagram、TikTok やっておりますので、よかったら見てみてください。また過去に、まあ、800本ぐらいですね、動画上げておりますので、よかったらそちらもね、見ていただけますと幸いです。ということで、以上、リントでした。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録はこちらから、Twitter のフォローは概要欄から、その他のおすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。ということで、以上、リントでした。バイバーイ。